マジかよ。マジか俺。まあいいや。はい、ということで皆さん、僕といえば、僕とスノボといえば何を思い浮かべますか。ちょっと待って、まず皆さんにお伝えしたい。花尾、2020年スノボの鍵を略しました。めっちゃ寒いんで早く帰りましょうよ。お前らに一つ言わなきゃいけないことがある。もう写真撮る。はしゃいでほしい。今から言うことについて。イエーイ。何？鍵なくした。鍵なくした。え、何の家？いや、車の。ええ、レントアカー、いわゆるレンタカーの鍵をなくしました。え、まずはしゃごうよ。ちょっとはしゃごうとしたんやけど。いや、無理やった俺。シートの中途半端やったもん。ちょっとはしゃごうとしたけど、鍵どこに入ってたの元々？なんかもらって。あ、そうそうそう、ここに入れとって。ああ。これここになんで、なんで空きっぱ。おー、いい。なぜ空きっぱ。やばい。お前この音聞いてる？うぅうぅうぅ。はしゃいで、はしゃいで、はしゃいでる。はしゃいでる、はしゃいでる。違う違う違う。え、やばくない？だってここ。いや、逆に考えよ。え？帰らなくていいんだ。いやいや、逆の発想を考える前に一回鍵探しましょう。そうやな、分かった。私たちもでも東京帰る便乗りたいんで。まだお前らはもう帰った方がいいと思う。確かに、お前らは確かに帰った方がいいな。まあ実際あと本気出せば1時間ぐらいは行けますね。あ、結構行くな。ちょっと探します。探しますか。え、ちょっとこのスキー場のどっかにはあると思う。いや、当たり前やろお前。そう、じゃあ、ごめん、じゃあ分かった。このスキーより右側にあると思う。確かに、花尾さんはそっちしか走ってなかったんで。そう、これで面積が2分の1になったから。でも、俺今さ、こっちパッて振り向いて絶望したんやけど。まあでも、でも宝探しができるっていう方向で考えてる今。やったー。宝探しが。最初からこうなることが決まっていたみたいに。今の歌詞めちゃくちゃ今の状況に合ってる。最初ポロッと普通にあるというのが希望ですね。こっち側探すわ。じゃあ俺は電話の後ろ探す。なんでやねんお前。いや、二重確認大事やから。ダブルチェックします。カメラに映ってないかな。コメント欄で、ね、何分何秒鍵発見コメントください。まあ、その頃にはもう遅いっていう話する。もっと違う気でってね、選べる世界線選べたらよかった。どう、まあみんなごめん。みんなごめん。みんなごめん。さあ探すぞ。いや、ない。何があった？ない。なんでお前がなくしたのに他力本願やね。はい、ということで探し始めてからですね、1時間ぐらい経ったんですけど、俺たちの便がだいたい8時ぐらいなんで、正直どの道ちょっと便には残念ながら間に合いそうにないんで、まあどうせ探すならね、気持ちの続く限り探そうかなという感じです。こっち向いて。お前チャンネルやった方がええで。その顔で雪でそんだけ映える女がチャンネルやらへんってなんでなん。俺前も言ったけど、お前次生まれ変わった時その顔で生まれられると思うなよって感じないの、こっちからしたら。お前ほんまに。その愛嬌と可愛さ無駄にしてるわ。あなたは35歳ぐらいにめっちゃウケます。嫌なんだけど。逆にやらへん理由教えてほしい。そっから行くわ。んじゃ恥ずかしいです。何が？やっぱカメラに向かって喋る。でもやってるやん、そんなこと。ゆきりんチャンネルで。ああ、俺らとも一緒にやってる。今だって現に君にカメラを向けている。それは恥ずかしくないんでしょ。おっぱい
おっぱいね、うん、そういう男を釣ることだってできるわけよ君は。雪でおっぱい作ってみたとかできるわけよ。もう今一個企画提案したいのもんない君は、うん、雪でおっぱい作ってみたで一本いけますか。まあ、俺がプロデューサーだったら止めるけど。ちょっと落とし物をしてしまって、はいはい、車の鍵をちょっと落としてしまいまして、鍵等はこちらに大体届くようになってるんですけど、今こちらに届いてないんですよね。あ、わかりました、はい、届いてないっぽいですね。ないかないか。ふっほっほっ。あはははは、俺は逃げない。念願さんがアカウント作ってくれるんだったらいいですよって過去はもうずっと前から言ってるじゃないですか。だからアカウントを作るのが俺の意味、別にいいよ作っても。今日の夜作る感じ。一緒に本当に。で Google アカウントだって一緒にやって、今日俺パソコン持ってきてるし、でチャンネル登録者ゼロの状態から始めようよ。本当に山根過去で日常過去チン日常過去チン日常伝言みたいにやりたいんだ。うん、いやいいと思う。あーあ、なんか来た。見つかった。もうお前らは帰った方がいいぞ。みんな花尾くんを置いて帰れるわけないでしょ。ちょっともう最後だからさ、もうちょっと頑張って探そうかなって感じかな俺は。何そんな涙目な。じゃあまあ探そうか、とりあえず探そう。探そうかっつってももう探す気力ないんやけど。帰って。ないやあ。あった？本当に？まあこれじゃね。どうぞ見せて見せて。わあ。いやガチやん。あったー。やったー。あった。うわ、ほんまに見つけてる。マジか。よう見っけたなお前。いや俺絶対ないと思ってた。俺もう一個言うと、二度と開けっぱでスノボ線取って。もうカバン開けっぱで。うわ全部縫い目つけるわ。ちょっとちゃんと祭り縫いしといて全部。じゃあお前そんなことしてる場合じゃないね。お前ちょっと早く帰らな。ちょっと え今何時、今何時な、今何時。マジで衝撃なんですけど、7時20分です。私たちフライト8時20分。やばくないですか。今空港って1時間前ぐらいにないとやばいじゃないですか。でこっから空港ぐらいまで1時間以上かかるから。1時間以上かかる。一旦空港行ってみひん。最悪俺らが飛ぶわギリ。俺らが必死に空を飛ぶ覚えるわ今から。確かに。とりあえず下まで行こう。行こうか。ここ寒すぎ。飛行機まであと何分ぐらいですか。20分。やばいねこれ。冷静にこれ。でもさ、結論、マジな話していい、今日帰れへんってことやんな。でも結局帰れません。次回エピソード3、今夜このまま